平和へのメッセージ。市内小学5、6年生及び中学生から絵や詩で表現した平和への思いを込めたメッセージを募集。優秀賞に選ばれた4名の作品をご紹介いたします。小学生の部。愛の里東小学校6年生西村瑞穂です。タイトルは夜明けです。私がこの作品に込めた思いは、平和になるには、未来への人へ任せるのではなく、自分たちで行動しないと平和にはならないということを伝えるために、この作品を書きました。未来へつなぐということは、明日へつなぐということは、命をつなぐのと同じ。さあ、立ち上がろう。未来の命がかかっている。不安、心配はいらない。笑顔で暮らせる世界へ。行動できるのは自分たちだけ。きっと素晴らしい夜明けが私たちを待っている。南の沢小学校の6年圧縮ロフトヒューです。タイトルは核のない世界へ。私は核兵器を持っても平和にならないということがこの絵で伝えたいことです。きっかけは去年の夏、自転車旅行に行ったからです。物や情報がいっぱいの日常から離れてみると、一人はいくら物を持っても満足できないと思い、核兵器を持つ国も同じだと思いました。去年の夏、私たち家族はテントを持って道東へ自転車の旅に出た。少ない持ち物とインターネットのない旅のおかげで、いろいろな人と会って親切にしてもらった。物や情報がいっぱいの日常から離れて、自然の中にいると自由と幸せに包まれた。戦争を体験した人たちより私たちの生活は豊かなはずなのに、いくら物を持っても満足できません。核兵器を持つ国もそう。どれだけ持っていても不安はなくなることがない。だから核兵器を持たないでみよう。そしたら自由と幸せになるはず。中学生の部。上野幌中学校3年岡崎梨央です。私の作品、何を感じ何を思うかには、過去の先人に感謝し平和をつないでいってほしいという思いを込めました。キノコ雲、飛行船、原爆ドームなどは社会科の授業の際、教科書や資料集、映像で見たものです。これらの写真も初めて見たとき、迫力があり残酷な過去を物語っているように感じました。その気持ちの中心の女の子と重ねて描きました。過去を思い続ける人、新たに平和を紡ぐ人と同じ気持ちになり、戦争から得た学びをどうやって平和に反映させていくのか、一人一人が考えていってほしいと思っています。札幌開成中等教育学校3年、高口ののかです。タイトルは、私たちの手は。私たちは何をするためにこの手を使う？私たちのこの手は、簡単に誰かの平和を壊せてしまう。勝手に誰かの大切なものを奪えてしまうし、拳などで暴力を振るえてしまう。腹が立ったら何かを投げて壊せてしまう。そして、この手があれば、武器を持って相手を滅ぼすことだってできてしまう。私たちは何をするためにこの手を使う？私たちのこの手は、誰かの幸せを運ぶことができる。相手を思って握手をしたり、手をつなぐこともできる。誰かを思って上手に何かを作れるし、誰かを守るために抱きしめることもできる。誰かの手伝いだってできるし、傷ついた人の手当てもできる。また、自分の思いを拍手に乗せて届けることだってできる。そして、この手があれば、世界の誰かに手を差し伸べられ、手を取り合うことができる。さあ、私たちは何をするためにこの手を使う？続いて、入選16作品を順にご紹介いたします。小学生の部。南白石小学校5年、若原しおりさん。みんなの笑顔、平和の証。
みんなの笑顔、平和の証。平岡南小学校6年、飛び内咲さん、思いやり。今、私は勉強している。今、私はご飯を食べている。今、私はベッドで寝ている。じゃあ、今、地球の裏側に生きている人は何をしているのだろう。今、どこかでは、戦争で、暴力で、武力で、苦しんで悲しんでいる人がいる。それを救える簡単そうで難しく、でも一番大切な思いやり。誰かを愛し、誰かを思う。それが広がれば、大きくなれば、苦しみも悲しみもない。平和な世の中になる思いやりは、広がって、大きくなって、みんなをつなぐ。平岡中央小学校6年、田谷ほのかさん、当たり前への感謝。当たり前への感謝。当たり前のことが当たり前に思える。それが平和。当たり前ってすぐそこにある。美味しいご飯が食べられる。笑ったり、喜んだり、感動したりできる。今、この瞬間。この詩がここにあるのも、この詩を読んでいられるのも平和だから。当たり前のことが当たり前に思える。それが平和。西小学校6年、橋本空さん、自分だけの花。一度亡くなったら戻ってこない。未来は暗い。あなたがいる時点で明るい。普通は、普通ではない幸せだ。君がいないと私もいない。あなたがいるから未来が明るくなる。あなたらしい花を咲かせて。住川西小学校6年、畠山青香さん、平和への願い。一つの思いは小さいかもしれないけれど、みんなの思いが集まれば、大きな願いになる。江北小学校6年、橋枝沙奈さん、幸せの青い鳥。平和を未来へつなごう。みんなの笑顔を守るために。江北小学校6年、西川明日奈さん、平和に咲く命の花。生まれた時から持っている命を守ろう、守り続けよう。いろんな色の命の花を咲かせるために。みんなで生きる、みんなで守る。それが平和。豊平小学校6年、阿波原紫音さん、平和への願い。平和はまるで見えない水みたい。あれば大切さに気づかないけれども、足りない人々はみんなそれを求める。その見えない水がどうか地球に行き渡りますように。そうすれば地球は緑にあふれて、人々は笑顔になる。だけど今もそれが足りなくて苦しんでいる人々がいる。戦争も起きている。故郷に戻れない人だっている。私は考えた。その水がもしも容器に詰められるなら、足りない国に分けることができるのに。だけど詰めることはできない。なので私たちは唱える平和への願いを。中学生の部。屯田中央中学校1年、向田奈々香さん、ピース。平和とは、日常とはパズルのようなもので、世界中の人々が協力しないとバラバラに崩れてしまう。失われた日々を取り戻すために、世界中の全員が一つになってパズルのピースを一つに。
日常のピースが完成する日は、世界中が一つになり乗り越えた証。中之島中学校3年、酒井花さん、雨。覚えているだろうか、最後に降った雨を。想像しただろうか、火の雨が降ったあの日を。人は虹を見ることができるだろうか。乗り越えた先に見えるとびきりに綺麗な虹を。星置き中学校3年、阿部紬さん、正義を認め合う努力。もしも学級内で戦争が起こっていたらどうするだろう。ヒーローみたいに止められたらかっこいいかもしれない。きっとみんなヒーローみたいになりたいと憧れたことがあるのに。なんで戦争が起きたんだろう。なれるものならヒーローになりたいけれど、そんな勇気は持ち合わせていないみたい。でも別にヒーローにならなくったって誰かの正義を守ることはできる。どんな正義も間違えてるなんて誰にも言えない。誰かの正義を否定するから戦争が起きる。認め合う努力をするだけでいいのに。それって守るってことでしょ。もしも学級内で戦争が起こっていたら、かっこいいヒーローにはなれないけれど、正義を認め合える私でありたい。星置き中学校3年、佐々木彩さん、明日を見る。この瞳からあなたは何を感じる？見えないなんて言わせない。私たちが今できること、それはこの瞳から決して目を離さないこと。願うだけじゃ足りない。誰の心の中にだってきっとある。なくしてはいけない。忘れてはいけない。その心がけが明日を変える。星置き中学校3年、田中優奈さん、暖かな。上野幌中学校3年、桂川のいさん、学べ、守るために。学べ、守るために。上野幌中学校3年、木村花さん、燃える。少女が見つめるのは、日の光に燃える夕焼けか、明日への希望か、それとも炎の中に燃える街並みか、明日への絶望か。選ぶのは私たちです。月寒中学校2年、三浦野乃花さん、平和への思いを紡ぐ。なくさないよ、今ある平和を。忘れないよ、たくさんの思いを。なくさないで、今ある平和を。忘れないで、たくさんの思いを。以上が平和へのメッセージ、優秀賞4作品、入選16作品でした。